皆様こんにちは。今日は料理と飲み物、お酒の話をさせていただきます。お料理とお酒を組み合わせる、特にワインと料理の組み合わせる場合は結婚に例えられるというのは皆さん聞かれたことがあると思いますが、お料理っていうのは女性系というのはご存知ですか？ラ・キュイズイーヌと言います。で、ワインはル・バンと言います。男性系です。ですので、女性と男性で、結婚というような、そういう表現が生まれたんだと思います。ちなみに日本酒もル酒なので、男性系です。うまく取り合わせていくといいですね。で、ビールはちなみにラ・ビエールと言いまして、女性系なんですね。ですので、ビールとお料理はどちらも女性系ですから、女子会ということになるのかもわかりませんけれども、お酒とワインはともにそのお料理と相性がどうかという、そういうことはよく言われるわけです。で、このお料理とお酒の相性を考えているのは、じゃあ誰なのかというと、基本的には自分自身なんですよね。自分が食べたり飲んだりしている感覚というのは自分にしか分かりません。ですので主観的な感覚です。で、隣のテーブルに、もしくは同じテーブルに、違うレストランにいる人たちが全く同じものを食べたとしても、同じものを飲んだとしても、自分と同じ感覚をその人たちが味わっているかということは、今の科学では判断できませんし、測ることができません。どんな感覚でそのお料理とか飲み物を食べて飲んで楽しんでいるのかというのは分からないんですね。自分しか分からないです。全く主観的な感覚を私たちは得ているわけです。でも、食事を一緒にしているテーブルの中では、その味わいを共有することができるんですよね。この共有というのは、全く 100% その人が感じていることを理解するということはもちろんありません。そんなことはできません。でも、美味しいねというその表現を見たときに、その人が本当にそのお料理と飲み物の相性を楽しんでいるのかどうかというのは分かりますよね。お世辞で言ってるのか、お付き合いで言ってるのか、社交辞令で言ってるのかっていうことは顔を見れば分かりますよね。本当に美味しいねというふうに言われたときには、自分もそのように感じていれば、その価値観を共有できるわけです。で、その共有できるということがお食事をより一層楽しくするものなので、同じようなお料理が好きな人、同じようなお酒が好きな人同士が集まって一卓を囲むというのは非常に素晴らしい経験になるわけですね。味覚の傾向が全く違う人たちが一緒のテーブルに座ると、これは大変です。僕は白ワインしか飲まない。私は日本酒の吟醸しか飲みません。私は純米酒は好きだけど本醸造は嫌いとかですね。そういうバラバラの意見でみんなが別々の飲み物を飲む。で、ましてや食べるものも、私はお肉は嫌い、私はお魚しか食べない、私はお野菜だけしか食べないという人たちが一緒のテーブルを囲んだ場合には、その感覚というのはなかなか共有できないですよね。食事を共にしたという感覚は共有できるかもわかりません。でもやっぱりもう一つもう二つ、思い出であるとか価値観の共有による喜びといったものを増やすためには、同じものを食べ同じものを飲むという、そういう場所を作った方がいいと思うんです。レストランに行って自分の好きなものを頼む、それもいいと思うんですけど、同じものを食べながら同じものを飲んで、その味覚を共有は本当はできないんだけれども、共有したと思えるような雰囲気を経験する。これは本当に素晴らしい経験なので、皆さんも今度いろんなところにお食事に行かれるとき、もしくはご自宅でいろんなお食事をされるときにも、同じものを食べて同じものを飲んで、そして同じ喜びを共感されてはいかがでしょうか。